やあ、刹那圭介だよ。今回やっていくゲームはですね、ラストラビリンス。このゲームはね、来月11月13日に発売予定の、VR 脱出アドベンチャーゲームです。このゲームね、この VR ゲームに最近興味を持ってる刹那圭介、私刹那圭介がね、次に波が来るんじゃないかなって思っているゲームでございます。なんせさ、PV 見よったらさ、VR ならではのキャラクターとのコミュニケーションでゲームを進めていくっていう、そのコンセプト、そして脱出ゲーム、この体感できる、VR 空間で体感できるという、体制にふさわしいね、ギミックの、このビジュアルね、それにちょっと惹かれて、このゲームの体験版です、今回は。やっていきたいと思います。そしてね、今回ね、このゲームのアンバサダー制度を利用させていただきまして、なんでもね、制作者様に立候補すれば、あの体験版を配布してもらって、その体験版をね、動画として、実況動画として投稿したら、そのこのゲームを広めてくださったお礼として、製品版をタダでくださるという、そういうこのゲームを広める大使的な立ち位置に俺立候補させていただきまして、この体験版を実況させていただいている所存でございます。というわけでね、今回このゲームをね、皆様視聴者と共にこのラストラビリンスの世界を一緒に楽しんでいきたいと思います。というわけでやっていきたいと思います。はい、いきなりすごい BGM 流れてきましたよ。くらっくーら、いきなりくーら、不気味やな。 PV でも見たけどすっごい不気味やな、このゲーム。おい、動画やったけんさ、 PV の時はさ、 VR で見たらもう格別に違うもんな、これ。もう雰囲気重すぎるだろ、これ。なんか浮いてるし、あんまり新しい建物じゃない感じがすごい伝わってきます。どうしたんだろう、どうすればいいんだこれ。なんかちょっと宙吊りされてる、熊さん宙吊りされてるからね、ちょっと宙吊りされてるまま放置されてるからね、どうすればいいんこれさ。なんか足音聞こえてきて、おっ、謎解きが解ける音。そして出てきた女の子、なんでなんで。ごめん、ちょっと聞き取れんかった。嫌なったらかゆい、嫌で、かゆい、かゆい、この女の子、かゆい、この子かゆいって言ってんの。何を言う、あ、どうした、かゆい、かゆい、見てよこれ、拘束されてるんですよ、主人公、プレイヤーたる主人公で、これをし、車椅子に拘束されてる状態で、主人公がかゆい、なんかこの子ちょいちょいかゆい言ってくるんやけど、それはかゆいよ、これ拘束されて背中かゆいのに書けないんだよ。どうしてくれるんだよ、これ。この女の子がカティアちゃん。謎の女の子で、見た目的にどっかの民族みたいな服装してますね。今ちょっと喋ってるの聞いてもらった通り、全然ね、言葉通じんのですよ。その言葉通じんけど、身振り手振りでコミュニケーションを取って、一緒にゲームを進めていくっていうのがこのゲームの醍醐味でして、主人公この通り拘束されてるんですけど、どうやってコミュニケーションを取るかと言いますと、右手のコントローラーのボタンを押したら、こうレーザーポインターが出るんですよ。これレーザーポインターにこの子も反応したでしょ。このレーザーポインターを調べてほしいところにこうビーンで向けたら、この人形に向けた、この女の子カティアちゃんもこの反応してくれて引っ張るって感じですね。
これでうまくコミュニケーション取って、あとこの女の子がね、何か聞いてくることがあるんですよ。何か分からん言語で、かゆいとか言いながらね、聞いてくることがあるんですけど、それに対してヘッドセットをかぶせて頭をうんとかうんうんとかで、これでもコミュニケーション取れるらしいです。こういうね、ちょっと謎解き、この女の子に助けを求めていろいろやってもらいながら進めるゲームらしいです。カティアちゃん、かわいいよね、カティアちゃん。でもなんかちょっとこの子さ、謎の民族みたいな感じがしてさ、ちょっと怪しさもあるんよな。かわいいだけじゃなくて、そこもちょっと今後、なんか長靴履いてるな、この子。割と最近の年式の長靴履いてるな。よっしゃ、じゃあ進めていこうか。とりあえずだ、他に物はないけん、この扉やな。おお、ちょっとポイントしたら多分こうしたら開けてくれるんじゃないかなって。うん、それ。こうすればいいんか。おお、通じたな。今、うんって頭を動かしたら、通じたな、今。こんな感じでコミュニケーション取るんじゃ。お願いね。どうした、どうした。あ、でも、みんな、もうやもう、みゃん。どうした、どうした、どうした。え、背中書いてくれるん。あ、車椅子か。そうか、車椅子やかも押してくれ。何この画面、死亡者になんか見つめられている雰囲気。なんかのゲームなんかこれは。いやー、マイクみたいな、ソーみたいな、スリラー映画のソーみたいな展開なんか。生きるか死ぬか決断しろ的な。なんかいろいろあるわ。このミキサーなんなん？このなんかジュース作れそうなミキサーなんなん？どうした？穴開いてるね。どうした、どうした？穴見てさ、怯えて。何も言わんけんな。言うても通じんけんな。気になるのはこのミキサーやね。おお、今の反応。おおって今何の反応やねん、お前。お前ミキサー見るの初めてか。何がおおじゃ、お前。笑ってまうやろ、お前。ミキサー気になるな。俺だな、このミキサーは。なんかレバー、なんかスイッチあるこれ。でも動かん感じ？あ、ダメなんじゃ。え、なんなん？果物ないんかな？ 果物欲しいな。オレンジとか言ってオレンジジュース作ろうぜ。扉が気になる、気になってるな、こいつも。これよりさ、その奥のこれも気になるんよな。なんかスイッチなん？これ。開けれるん？これ。うん、そう、それそれ。エロ、エロ、エロ。どういう意味なんだろうな、エラーって。でかいスイッチなんじゃ。上から追天井みたいな感じでドーンって落ちてこいよな。なんかミキサーが荒ぶってる。ミキサー！ミキサー！ 入った。どんなメカニズムなん？ミキサー犠牲になったよ。ミキサーとしての役割果たせてないよ。どういうメカニズム？開いたな。よかった。ああ、押してくれる。まだ進んだ。ね、この画面、見られてる。死亡者に見られてるわ。何を試されてるんだろうな。なんこれ。またらしいところ。あ、こんな感じでどんどん進んでいく感じなんじゃない？いろんな部屋を。やばいやばい。なんかさ、紋章みたいなのがあるな。こっちの方。何これ？門かなんか？結構なんか江戸文化的な感じなんかな。昔の日本的な感じなんかな。どう考えても日本っぽい雰囲気じゃないんやけどな。射影機ってやつか、これ。射影機っていうかな。そんな感じのやつ。なんだろうな、これ。操作できるん？それ、エロ、エロ。うん、エロ。コミュニケーションこれであったんかな。エラーって言ったらエラーって返さなあかんのかな。あ、模様変わった。なんか手裏剣みたいな模様になったけど。なんか模様は合わせなさいみたいな感じなん。そういえばなんか下の段っていうかにも模様はあるんよな。
そう、それ気になるよね。はい、カティアちゃん。下のやつと合わせなさいみたいな感じなん？そういや、向こう側はなんか上と下で毛種合わさっとうけん、ちょっと合わせてみるか。もう一個動かしたら一緒になるんかな？この下のなんか、カーソルみたいな丸いやつみたいなのに。このなんかチーズ。コンビニウイヨル三角形のチーズみたいなやつ。一口サイズのチーズみたいなやつに。となると、この左側も手裏剣のマークに変えればいいんかな、これ。これ。こっちこっちだよ。こっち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 。こっちよ。こっちよ、カティアちゃん。カティアちゃん。カティアちゃん。こっちよ。何してんの？そう、こっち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 。こっちこっちこっち。かわいいね。なんかちょっと小ぶりでかわいいね。手裏剣。これでいいんちゃうん？ちゃうんかな？あ、手裏剣になった上でこのボタン押せってことかな？ボタン用みたいなのあるやん。じゃないかな？ちゃうんかな？押して。うっそ？エラーじゃないじゃん。そこエラーじゃないんやな。うっそーって。うっそエビンか。ガンダム、ビクトリーガンダムか、お前。これでいいんちゃうかな？あらー、ちょっと、これは怪しいやつです。怪しいやつ、うわあ、あらららら、え、なに？あらららららら、おらららら、おらららららら、おらららら、おらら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 、あー、ディフェンス、鬼のディフェンス、あらららららら、あらららららら、あらららら、その時、私は思いましたね。VR って、意外と怖いですねって。わ、血注がれてる。敗北者の血を注いでるやん。ラストラビリンス。バッドエンドなん？ライスやってきました。はい、前世ぶりカティアちゃん。もう驚かんでいいよ。来世でもあったから驚かんでいいよ。しかしな、この子もさ、仲間とはいえすごい謎めいた存在なんよな。なんだろうな、製品版の終盤とかでさ、突然喋るような展開になりそうな気がするよな。ちゃんとした通じる言葉を喋ってきそうなラストを迎えそうな気がするんよな。どうしようかな。この子が物語の終盤でさ、突然喋り出したと思ったらさ、こってことの関西弁だったらどうしようかな。よくよく考えたら俺こっち側攻略してないんよな。まあ未体験ゾーンなんよな。この下の空いとるところもちょっと気になるところやけどさ、どうなんすか？どう思う？何が見える？下。あ、怯えてるわ。なんだろう。過去になんか、あの中飛び降りてしまって、そこで遭難したっていう恐怖症があるのかな。なんか見えんかな？それにしたって。しゃなんかない？なんかヒントとか。ミキサー気になるか。やっぱお前、今世でも、ミキサー気になるか。穴の中だよ。穴の中が気になるんだけどな、私は。これ、よう見たら蓋なんかな？シャコグ。なるほどね。スイッチに届かんのじゃ、これ出さんかったら。で、この状態でスイッチ押してくださいねってことね。わかった。エド。うん、エドワード。エドワード・エルニック。はい、レンキューンです。何？ショートしてるじゃん。普通にショートした。え、なん、あー、開くんじゃ。
なんか壊れたような感じだったやん。ギミック的に壊れたような感じだったやん。お前老朽化が進んどるわ。お前メンテしろよ、この館の人。下手すりゃこれさ、ここの床とかに飛びに火花飛び散って火事になるわ。かわいいね君。押してくれ。ポラギノールです。進んでいきます。誰かに見られてます。なんだこれ、カウントがある。5カウントや。そしてまたマークで、また紋章があるな。なんかあ、とりあえずこれやな。これでちょっとカティアちゃんの道を作ればいいんじゃ。とりあえずはサコグ、いやん、はい。この子が使ってる言語のさ、パターンが読めんな。やーん、ドジっ子。危なかった。リフォームしてもらわんかったらな、この館。危ないことだらけやな。こっちもちょっと開いといた方がいいんちゃうかな。てかここ開かんかったら俺が向こう側行けんのか。開いといて。サコグサコグサコグ、はい、サコグ。えへ今えへ言うたね君。かわいいな。何歳ぐらいなんだろうな、人間の年齢例えたら。いや人間だろうけど、この子もなんかマークがある。これと同じマークがあるな、床にも。この箱をとりあえず調べてみようか。なんか中に入っとんかない。エラエラエラを久しぶりにできたな。なんでこれまでエラー使わんかったん。押すんじゃ。あ、引っ張った。後ろ気をつけろよ。後ろちょっと引き寄せ。オッケー、危なかった。あれ、なんかそっちにもなんかマークがあったんじゃ。もうちょい引っ張ってもらえたら方がいいんじゃない。この箱邪魔でね、全部のマークが出るように引っ張ってもらった方がいいんちゃうかな。エラエラ、はい、エラ。なんだろう、パズル的な感じだかな。何にせよマークが全部出てきたね。どこへ引っ張るん。めっちゃ引っ張るやん、あんた。なんか上の緑がいつの間にか3つついてるやん。なんかようわからんまま3つついてるな。なんか俺求めたわけじゃないんやけどな。王じゃない、何が王なんだお前は。なんだろう、全然わからんまま緑のやつ3つついてるのだよ。謎解きゲーなのに全然謎解きできてないな。シャコグ、エラーじゃないやな。エラーじゃないやな。あ、カウント減ったな。あ、なんだろう、なんか引っ張ったらカティアちゃんが一番この黄色タイルの一番端まで動いてくれるんかな。で端まで動いた上でこのマークを全部踏めば上のランプが全部点灯する的な感じなのかな。シャコグ、うん、シャコグお願い、マイシャコグ。頑張って、頑張って、肉体労働、得意そうじゃないけど頑張って。このマークのところに緑がつくんよな。これ押してもらえることってできるかな。
シャコグ、はい、お願い、マイシャコグ。うんとこショット、どっこいちょ。うんとこショット、どっこいちょ。あ、着いたわ。ってことは、これ引っ張ってもらって、こっちから引っ張ってもらって、花のマークのとこまで行ったら、エロ？エロ、エロ、エロって言うたんや。日々、エロ言うたな、お前。エロ言うたな、お前。で、緑最後つくんちゃうかな、もしかして。これで。ついた！来た！そしたらこれスイッチ押して、これでいいんちゃうかな。エドワードな。うん。こいつの発する言葉のさ、パターンが読めんわ。とりあえずこれできるだろ。なんか嫌な予感してきたわ。なんか嫌な予感してきたわ、これは。わあ、またなんか鋭利なもん来たわ、これ。あらららら、あらららら、どうする、どうする、カディアちゃん。かなあみ声で言うげ。ファイト一発床出てくるんかい。それ出てくるんかい。出てくるなんか聞いてないぞ、お前。脅かしに来た。普通に脅かしに来ただけだった。ね、道できたわだ。なんだったんや。おっ！何この情緒不安定な感じ。え、いけたんじゃ。わー、めっちゃ緑。緑じゃないわ、青。海の青さを私は知ったっていうカティアちゃんです。日の光を浴びたら眠くなりますね。何なん手鏡これ。手鏡あるよ、カティアちゃん。それそれ。あー、これカティアちゃんが履いてるのがスカートだったらパンツ見えたところなのに手鏡だな。てか館出てきたけどさ、何なんここ崖。捨てた。おい、お前今捨てただろ、お前。何してんのお前。捨てちゃったみたいな顔。かわいそうな顔するなお前。捨てていいんかい今。なんだこれ。首謀者、おい首謀者、おい。カティアちゃん何もんやねんお前。何これ。あ、なんか、うん、一つクリアしたよみたいな感じでメダル置いてくれたけど、なんすか、なんすかこれ。全部集めたら願い叶うんすか。ドラゴンボールみたいな、なんかスタート画面、戻ってきちゃったこれ。クマじゃなくなってるし。あくまでお前は初見だと言い張りたいんか、お前は。To be continued. というわけで、ラストラビリンス。ああ。謎しかねえな。今のところ謎しかねえな。毒不思議なぐらいに謎しかねえな。というわけで、聞きのところ、なぜこの館にいるのか、カティアちゃんは何者なのか、そして自分自身なんでこんな拘束されてんのか、
製品版やってみるしかありませんね、皆さん。ラストラビリンス。オキュラスストア、スチーム、あと、プレイステーションストアか。で、来月11月の13日に発売されます。興味がある人は、買ってみてください。というわけで皆さん、ご視聴いただきありがとうございました。ラストラビリンスをよろしくお願いします。というわけで。